JBeam お邪魔してます。ヘッドは直進性能、シャフトでフェードとドローはどうかなとか、いろんな年齢の人に打ってもらってフィードバックを結構聞きます。うちが有名になったのはこの BM435 っていうこのモデル、はいはい、18万ヘッドぐらい売れてます。その新しく出たこの KZ5 っていう、上がらないんだよなっていう不満が結構こうフィードバック的にあったので、今回のモデルは高段の、せっかくなんでやっぱり山崎プロのショットをちょっと生で見せていただきたいんで、ちょっといろいろ打ってください。よろしくお願いします。いろいろドラコンの数々の、これも優勝してます。もうあらゆるドラコンの大会の賞状、メダル、盾、もう収まりきらない、もう上にまで行っちゃってますけど、すごいですね。すごいかっちょいいバット見つけちゃいました。これ山崎プロ専用の、うわこれでビンビン振ってるんですね。持ってるだけで重いです。これが18万売れている超ロングセラーの435、隣がブラック。プロの人も十分使ってますもんね。バレットこれ人気です。全然違うデザインのができます。もうちょっと個性的な層のデザインですね。フェアウェイフットのユーティリティもあります。うわクラフトルームとトレーニングルームです。すごいですね。お手クラフができます。KZ5 の 11.5 度、はい、でシャフトはレーザーの R です。あれですか、はい、はい、まああの長くて硬いので、いつもドラコンで使ってるので打ったら飛ぶの当たり前だろうってやっぱ、はい、あのなるので、はいはい、あの普通に、まあ、R のスペックで、はい、まあ、11.5 っていうのは結構僕にとってはアンダースペックになるんですけど、はいはい、まあ、これで、まあ、ちょっと軽く打っていきたいと思います、はい、で計測器はトラックマンで、はい、トラックマンですね、はい、で長さはこれは46インチです。あ、じゃあもう普通の、はい、45.75 ですね、はい、45.75 インチで、はい、はい、打っていきたいと思います、はい、お願いします、はい、一球向いてないからな。本当にウォーミングなし、はい、ちょっと球も上がらなかったですね。いきなりこのヘッドスピードちょっと飛ばなかったですね。320ぐらいは飛ばしたいですね。これ失敗しちゃったやつですね。バックスピンが増えちゃいました。はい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 。これが柔らかいシャフトで、はい、こうコントロールできなかった時にスピンが増えちゃう。まあ、ちょっと今度はスピンを少し減らして、はい、シャフトをもう少し使っていきたいと思います。そうですね。これはちょっとフェード目でスピンを少なくして、スピン量が急に変わりました。はい、スピンが今ちょっと殺しました。すごいですね。スピンレートというのが1586ってものすごいですよね。少ないですね、はい、なのでシャフトをこううまく使って少し減らすっていう、はいはいはい、よく皆さんこう柔らかいシャフトで、はい、うわーって吹いちゃうんだよとか言いますけど、はい、それは使い方なので、逆に柔らかいシャフトで練習した方が飛距離アップには最こう近道に行けるんじゃないかな。あ、例えば練習用でちょっとわざと柔らかめのドライバーを1本持ってても、はいはい、いいかもしれないです。それでうまく打てるようになったら、自分のスピードに合ったもので打ったらもっと最大の飛距離を出せる。結局こうシャフトとしなった方が飛ぶので、はい、そのしならせるっていうそのシャフト、例えば同じヘッドスピードでも、はい、
しならせてうまく打ったらボールスピード上がるんですよ。うん、なのでそこら辺を練習することによって全然飛距離伸びるんで、スピン量もコントロールできるようになってくると思う。柔らかいシャフトで練習するのもありだと思います。すっごい素朴な質問です、すみません、はい、今のショットで、はい、山崎プロって何割ぐらいで振った感じですか？今僕あのまあ見てくださってる人は分かんないですけど、今3球しか打ってない。そうですね、もう朝からノーアップで本当にやってないですよね。はい、はい、本当に何も滑りもせずにそのまま打ったので、はい、今半分くらい、半分ですか、まあ、マックスで振ったからってめちゃくちゃ速くなるわけじゃないですけど、はい、51.5、はい、このくらいはなんか普通に朝一から出ます。朝一から出るんですか？はい、力感から言ったらそんな感じです。はあ、なのでちょっとあと3回くらい素振りして、はい、ちょっと振ってみます。はい、ちょっと1回素振りをしていきます。はい。ちょっと振れそうなんで、いってみます。はい。うわぁ、まだ間に合わなかったか。ちょっと、やっぱ数字上がりましたね。ヘッドスピードこそ上がらなかったですけど、ボールスピードがすごいですよ。ボールスピード 78.7 って、もうちょっとガッツリ飛ばしたいですね。あ、できましたね。ちょっともう一回いきます。数字が出ない。あ、引っかかってますね。ちょっとボールスピードが上がってきました。出ます。アベレージで大体やっぱ300、340ですかね。そうなんですか。そうですね。これだって最初 の、 あのクラブスペックから変わってないですもんね。そうです、あの普通に R の 11.5 度、 11.5 ですよ、はい、の R です。 R ですよね、はい。でもバックスピンには別に2000回転くらいとか。そうですよね、はい、やっぱり相性というか使い方と。そうですね、これもあの普通になんかただ叩きにいっちゃったらやっぱ4000とか5000入っちゃうので、シャフトをやっぱこう生かしてしならしてあげるようなイメージで、はいはい、いいですね。ちょっと動画が、ここからおー、あーでもシャフトがぐにゃぐにゃ暴れてるわけじゃないですもんね。そうですね、直進性結構高いですね。はいはいはい、はい、これだけ振って全然曲がってないです。もうほとんどストレートボール。そうですね、ちょっとフェードっていうだけですもんね。はい、55ですよ。55って言ったらもう僕のボールスピードと変わらないですよ。でこれだけしか曲がってないと。すごいですね。ここでこういうレッスンも、はい、実際にこのトラックマンと、まあ、ディレクトっていうやつでスイング分析しながら、はいはい、レッスンさせてもらってます。トラックマンで弾道測定を測り、はい、スイングも見れると。はい、でこの後ろにあのクラフトルーム、はい、ここでそのままクラブを、はい、フィッティングして、ものがあって時間が、はい、次のお客さんとかこう詰まってなかったら、はい、実際フィッティングしたお客さんがその日に持ってきたい人の場合は組み上げて、はい、その日にお持ち帰りできるような感じもしてます。あ、はい、まあまあその日の予約状況とかにもよりますけど、はい、もうなる早くやってくれるってことですね。はい、そうですね。嬉しいですね、はい、やっぱりあの自分のドライバーを持ってきた上でっていうのが、そうです、一番いいですね。あのまず自分が今お使いのドライバー持ってきて、はいはい、で打ってもらってで、はい、悩みを聞きながら、はい、じゃあその悩みを消すためにはどうしたらいいのかっていうことでクラブをやってみたり、はい、でそのヘッドが問題なかったらシャフトだけ変えてみたりとか、でお持ちのシャフトはかなりいいのに、はい、ヘッドがちょっと合わないんだったらヘッドだけ変えてみましょうとか、あ、まあ、その辺はいろいろ相談しながら、はい、まあ、フルスペックで、まあ、うちのクラブ打ったり比べたり
でもちろん打った感じでうちのクラブが飛ばなければ、はい、あの変える必要ないですし変えるのももったいないです、はいはい、ただデータが明らかに良くて打った自分のフィーリングも良かったらやっぱ飛距離が伸びるので、はい、なんでその辺はあの来たお客さんが自分で来て、うん、あの体験してもらった方がいいですね。ああそうですよね、はい、実際自分のドライバーどうなのかとか、はいはいはい、そういうことを比べながら実際やるといいと思います、はい、でその時にスイングのこともちょっといろいろはいあのもうちょっとこうなので、はい、ただあのフィッティングの時にスイングのことを言うと、はい、あの今のスイングに合わせたスペックじゃなくて、はい、レッスンしていく上のスイングになっちゃうのでこれまた難しいんですよね、はいはいまあ、最初にいろいろ相談はい、するっていうのがやっぱり一番いい、ね、そうですね。じゃあその時にクラブのフィッティングできたっていう時はスイングのことはあまり言いません僕、はいはい、多分、来る人はスイングを変えずに道具で何とかしてくれっていう人もいます、はい、これもやってくれるんですか、ね、はいやります、はいはい、でスイングの相談の人はスイングの相談で、はい、だったらこういうふうに振ってたのが飛びますねっていうことでやらせてもらってます。わかりました。はい今日はいろいろ ありがとうございます。はいありがとうございました。またぜひ皆さんあの遊びに来てください。はい、はい、今後リンゴルフのちょっとラウンドにもぜひ、はい、行かしてもらいます。あ、そうですか。ありがとうございます。はい、あの僕もあの YouTube の方やってますので、はい、またその辺コラボしながら、はい、一緒に、はい、行けたらいいと思ってます。わかりました。はい。今日はどうもありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございます。